どうも、ななおでーす。どうも、ななおでーす。どうも、くみょんです。はい、今回の企画はですね、はい、すごいですよ、はい、リモートというのを完全に活かしまくった神企画を やりたいんですけども、まあ、その企画というのがですね、数以外の男3人全員家に女の子連れ込んでるドッキリー。イエーイ、イエーイ、イエーイ。今ですね、我々は極力メンバーも会わずに家であの動画を撮ろうってなってるわけですよ。それにもかかわらず、知らない女の子を実は家に忍ばせているというドッキリなわけですね。これどぎついよ。これはどぎつい。しかも上がやってるからね、それ。上がやってるからね。俺らが、お前らマジでオイ作んなよとかマジで呼びかけてんのに、その俺たちが連れ込んでるっていう。で、どうやるかって言いますと、事前にですね、女性 YouTuber の方からですね、ボイスサンプルをいただいております。例えば、はい、僕が連れ込んでる女性はエミリーちゃんなんですね、実は。で、まあ、ボイスサンプル流すとこんな感じ。ねえねえ、ナオくん、なんかトイレ詰まって流れないんだけどみたいなさ、こういうリアルな会話ね、はい、リアルなやつ。え、デンガンさんどんな感じ。いや、僕はあのエミちゃん連れ込んでます。人妻、人妻、人妻ということで、ちょっとそれ流してみますと、あ、今お取り込み中。はいはいはい、こうリアルな感じのね。本当にオルハ君申し訳ないっていうやつ。で、キムさん誰連れ込んでんのお前。僕はアイアイちゃんに来ていただいております。おっと、ぜひ声を聞かせてくださいよ、アイアイちゃん。はい、もう私たち、私と一緒にいてこんなの嫌だって言ったじゃん。でマジでお前、これ一生の宝物じゃん。でもお前、これもうバックアップ取ってあります。マジで俺に言ったんすぎ。キモ。まあ今からそのお家に異様質問コーナーみたいなさ、まだまだ全量な企画をやるんですけども。もう全量っすね、本当に。またまたその最中に、なんとまず花尾の部屋の奥からですね、ねえねえ、なおくんみたいなさ、こういう声聞こえてくると。で、それに気づいた電眼がまずガチ切れします。で、電眼バチ切れしてるのに、その数分後、なんと電眼の部屋からえっちゃんの声聞こえます。お前何してんの、何連れ込んでんのお前も。そうそうそう、だって泥沼対決してて、はい、その最中に、ねえねえ、キム姉ちゃん、この人でわかんないんだけど。やばすぎ、やばすぎ、カオスな状況です。もうカオスすぎる。ということで、今からそれを実際にやっていきたいと思います。というわけで、マーケットパッション with 一人見。でもなんか1本目、ちょっとまずあのウームからなんかおうち質問コーナーみたいな撮ろうと思うんで、じゃあやっていきましょうか。はい、行きまーす。どうも、はじめたほうです。どうも、はじめたほうです。じゃあ待って、キムジョンです。うーん、でっさいすん、なんて今日気合い入れてる。毎度のことやけど、毎度のことやけど、なんで気合い入れてるの、お前、今回気合い入れますよ、多分これテレワークのせいなんで。はい、まあ、ということで、はいはい、今回は、まあなんか質問に、まあ僕らでね、まあ緩く回答していこうかなと思います。はい、まあ、じゃあ行きますよ。はい、お家で作れる美味しい時短料理は。おお、なんか俺教えてほしい、逆に。え、皆さん料理してるんですか、逆に。納豆、いや俺、いや俺してるよ、してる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 、納豆梅ご飯してる。まあ、それを料理というのかっていうとこだけやんの、最後。料理と、まあ、一応開ける開けるっていう工程。まあ確かに開けてはいるから、工程あるし。てか、キムさんって何食べて生きてんの今、ちなみに。いや、ほんまそれ一番疑問やわ。まあ、確かに。でも牛乳を買いだめして、一生フルーツグラノラ食べてます。それ栄養ないっすよ、ほんとに。フルグラ、ありますけど。はい、じゃあ次の、じゃあ質問いきますよ。最近の音楽は何を聴けばいいですか。お、俺最近スンの白日聴いてるから、でも結構。あ、僕それは、それ僕の白日って意味なのか、それとも僕が歌った白日って意味なのか、ちょっと。もちろんお前が歌った白日、ね、あざっす。あれがね、俺白日として聴いてへんわけやから。あれはスンの白日っていうタイトルの曲やから、ね、そうですね、あれちょっと白日って言ったら怒られますからね。歌はマジ全然。はい、というわけで今からドッキリを開始したいと思います。今のんきに喋ってるスン君、君に時刻を見せてあげましょう。はい、カメラセッティングします。これ1分後にね、流れる。まあ、あれ以来白日結構歌って若干あの高音出るようになったってことで言ってみます。で、今ちょっと歌ってよ、じゃあ、あれ、うん、ラストサビですか。そんなもんだろう、うんざりするよ。おー、すげー、すごい。これ本家や、本家や、本家。それはダメです、怒られます。それ近所迷惑とかならへんの。え、いや、僕の部屋は角部屋で隣の部屋の人いないんで。なんかトイレ詰まって流れないんだけど。ちょ待って、ちょ待って、ちょ待って、
撮影中やから何じゃん。おもろかったっすね。あ、はい、ごめんなさい。はい、え、ちょ、今の何なんか誰かの声聞こえなかった。今今のは、あの、うん、友達みたいな感じかな。え、友達家いんの？それルール違反ちゃう、さすがに。今オフィスでできんで、人と会わないようにしましょうっていう中で友達と会ってんのはダメちゃう、さすがに。え、なんのつながりの人それ？の同期の女の子。それあかんやろ。俺らだって会いたくて会われへんみたいな状況でみんな我慢してんのに、お前だけ会ってんのおかしくない？ほんまに。ちょっと申し訳ない。俺ら配信者としての自覚足りなさすぎるやろ、お前さすがに。ただいま。あ、ちょっと待って。あ、今取り込み中。あ、ごめん。なんて？で、お前が、お前、え？お前は普通に女の子いるやんって言うねんな、お前だって。いや、俺こっち家族やから。関係ないから、は？もうふざけんなよ、マジで。いや、今お前の話をしとんねん。なんでお前の話やのに俺の話になってんねん、今。俺ももちろん悪かったけど、それは普通に謝ってほしいな。なんで俺謝らなあかんねん、今。お前が最初やらかしてやってるから、今こういう原稿を空気になって、今撮影どころじゃないみたいになってんねん。それはお互い様や。いや、こっち家族やから。実質家族みたいなもんやから。それはオッケーでしょ、さすがに。家族と会ったらあかんってルールないでしょ、だって。あっちにはあっちの事情があるわけやな。断れへんかったら俺も悪いけど。ねえねえ、うん、キム兄ちゃん、この問題わかんないんだけど。ははは、お前静かにしといて。お前はちょっと撮影してるから。やだ、お前、お前の女の子いる。どういうこと？いやいやです。3人が女の子家に連れ込んでるドッキリでした。あー、もうなんかあの上同士で解決してくださいって感じをお茶飲んでました、ずっと。お前だってあのショー結構他人事やったもんな、初めて。だってお前笑ってたもん、だってどっかで。まあということで、まあ今回はですね、まあ、巧妙なドッキリということでね、まあ極力、まあ、会わないようにするということで、まあ皆さんも気をつけなはれや。